虹の絵の具皿、中力の金剛石、宮沢賢治。昔ある霧の深い朝でした。王子はみんながちょっといなくなった暇に針で畳んだ自分のお部屋からひょいと芝生へ飛び降りました。そして8すすめのついた青い大きな帽子を急いでかぶってどんどん向こうへ出かけました。王子様、王子様、どちらにいらっしゃいますか。はて、王子様。と、年寄りの家来が部屋の中であっちを向いたりこっちを向いたりして叫んでいるようでした。王子は霧の中ではあはあ笑って立ち止まり、ちょっとそっちを向きましたが、またすぐ向き直って音を立てないように剣の鞘を握りながらどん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 大臣の家の方へかけました。芝生の草は皆朝の霧をいっぱいに吸って青く冷たく見えました。大臣の家のくるみの木が霧の中から不意に黒く大きく現れました。その木の下で一人の子供の影が霧の向こうのお日様をじっと眺めて立っていました。王子は声をかけました。おーい、おはよう、遊びに来たよ。その小さな影はびっくりしたように動いて王子の方へ走ってきました。それは王子と同い年の大臣の子でした。大臣の子は喜んで顔を真っ赤にして、王子様、おはようございますと申しました。王子が口早に聞きました。お前さっきからここにいたのかい。何してたの。大臣の子が答えました。お日様を見ておりました。お日様は霧がかからないと眩しくて見られません。お日様は霧がかかると銀の鏡のようだね。はい、また大きなタンパク石の盤のようでございます。そうだね。僕はあんな大きなタンパク石があるよ。けれどもあんなに光はしないよ。僕は今度もっといいのを探しに行くんだ。お前も一緒に行かないか。大臣の子は少しもじもじしました。王子はまたすぐ大臣の子に尋ねました。ねえ、おい、僕の持ってるルビーの壺なんかよりもっといい宝石はどっちへ行ったらあるだろうね。大臣の子が申しました。虹の足元にルビーの絵の具皿があるそうです。王子が口早に言いました。おい、取りに行こうか。行こう。今すぐでございますか。しかしルビーよりは金剛石の方がいいよ。僕、黄色な金剛石のいいのを持ってるよ。そして今度はもっといいのを取ってくるんだよ。ね、金剛石はどこにあるだろうね。大臣の子が首を曲げて少し考えてから申しました。金剛石は山の頂上にあるでしょう。王子はうなずきました。そうだろうね。探しに行こうか。
申し上げなくてもようございますか？と大臣の子が目をパチパチさせて心配そうに申しました。その時、後ろの霧の中から、王子様、王子様、どこにいらっしゃいますか？王子様、と年取った家来の声が聞こえてまいりました。王子は大臣の子の手をぐいぐい引っ張りながら小声で急いで言いました。さあ行こう、さあおいで、早く追いつかれるから。大臣の子は決心したように剣を吊るした帯側を固く締め直しながらうなずきました。そして二人は霧の中を風よりも早く森の方へ走って行きました。二人はどんどん野原の霧の中を走っていきました。ずっと後ろの方で家来たちの声がまたかすかに聞こえました。王子ははあ笑いながら、さあもう少し走ってこう、もう誰も追いつきやしないよ。大臣の子は小さなカバの木の下を通るとき、その大きな青い帽子を落としました。そして慌てて拾ってまた一生懸命に走りました。みんなの声ももう聞こえませんでした。そして野原はだんだん上りになってきました。二人はやっとかけるのをやめて息をせかせかしながら草をバタリバタリと踏んで行きました。いつか霧がスーッと薄くなってお日様の光が金色に透き通ってきました。やがて風が霧をふっと払いましたので、梅雨はキラキラ光り、狐の尻尾のような茶色の草穂は一面波を立てました。ふと気がつきますと、遠くの白樺の木のこちらから目も覚めるような虹が空高く光って立っていました。白樺の幹は燃えるばかりに真っ赤です。空、虹だ。早く行ってルビーの皿を取ろう。早くおいでよ。二人はまた走り出しました。けれどもその樺の木に近づけば近づくほど美しい虹はだんだん向こうへ逃げるのでした。そして二人が白樺の木の前まで来たときは、虹はもうどこへ行ったか見えませんでした。ここから虹は立ったんだね。ルビーのお皿が落ちてないかしらん。二人は足で煙のような茶色の草をかき分けてみましたが、ルビーの絵の具皿はそこに落ちていませんでした。ねえ、虹は向こうへ逃げるとき、ルビーの皿も引きずっていったんだね。そうだろうと思います。虹は一体どこへ行ったろうね。さあ、あそこにいる、あそこにいる、あんな遠くにいるんだよ。大臣の子はそっちを見ました。真っ黒な森の向こう側から虹は空高く大きく夢の橋をかけていたのでした。森の向こうなんだね。行ってみよう。また逃げるでしょう。行っ
出しました。そしてもう柏の森まで来ました。森の中は真っ暗で気味が悪いようでした。それでも王子はずんずん入っていきました。小藪のそばを通るとき、猿取茨が緑色のたくさんの鍵を出して王子の着物をつかんで引き止めようとしました。離そうとしてもなかなか離れませんでした。王子は面倒くさくなったので、剣を抜いていきなり小藪をバランと切ってしまいました。そして二人はどこまでもどこまでもむくむく苔や日陰のかすらを踏んで森の奥へ入って行きました。森の木は重なり合って薄暗いのでしたが、その他にどうも空まで暗くなるらしいのでした。それは森の中に青く差し込んでいた一本の日光の棒がふっと消えて、そこらがぼんやりかすんできたのでもわかりました。また霧が出たのです。林の中は間もなくぼんやり白くなってしまいました。もう来た方がどっちかもわからなくなってしまったのです。王子はため息をつきました。大臣の子もしきりに辺りを見回したが、霧がそこらいっぱいに流れ、すぐ目の前の木だけがぼんやりかすんで見えるだけです。二人は困ってしまって腕を組んで立ちました。すると小さなきれいな声で誰か歌い出したものがあります。ぽっしゃりぽっしゃりついついと林の中に降る霧は、ありのお手玉三角帽子の一寸帽子の小さな蹴鞠。霧がトントン跳ね踊りました。ぽっしゃりぽっしゃりついついとくぬぎの黒い実、柏の硬い実の冷たいお乳。霧がぽしゃぽしゃ降ってきました。そしてしばらくしんとしました。誰だろうねえ、誰だろう、あんなことを歌っているのは。2、3人のようだよ。二人は周りをキョロキョロ見回したが、どこにも誰もいませんでした。声はだんだん高くなりました。それは上手な芝笛のように聞こえるのでした。ぽっしゃりぽっしゃりついついつい、林の中に降る霧の粒はだんだん大きくなり、今は雫がぽたり。霧がつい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 降ってきて、あちこちの木からぽたりぽたりと雫の音が聞こえてきました。ぽっしゃりぽっしゃりついついつい、林の中に降る霧は今に小雨に変わるぞ。木はみんな青がいと、ぽっしゃんぽっしゃんぽっしゃんしゃん。霧は小雨に変わり、ぽっしゃんぽっしゃん降ってきました。大臣の子は途方に暮れたように目をまん丸にしていました。誰だろう、今のは雨を降らせたんだね。大臣の子はぼんやり答えました。王子様、
あなたの着物は草の実でいっぱいですよ。そして王子の黒いビロードの上着から緑色の盗人萩の実を一平ずつ取りました。王子がにわかに叫びました。誰だ、今歌った者はここへ出ろ。すると驚いたことは、王子たちの青い大きな帽子に飾ってあった庭の青光のハチスズメがブルルルブルッと飛んで二人の前におりました。そして声を揃えて言いました。はい、何かご用でございますか。今の歌はお前たちか。なぜこんなに雨を降らせたのだ。ハチスズメは上手な芝笛のように叫びました。それは王子様、私どもの大事なご主人様、私どもは空を眺めて歌っただけでございます。空を眺めておりますと、霧が雨に変わるかどうかよくわかったのでございます。そしてお前らはどうして歌ったり飛んだりしたのだ。はい、ここからは私どもの歌ったり飛んだりできるところになっているのでございます。ご案内いたしましょう。雨はポッシャンポッシャン降っています。ハチスズメはそう言いながら向こうの方へ飛び出しました。背中や胸に鋼鉄の針金が入っているせいか、飛びようがなんだか少し変でした。王子たちはその後をついていきました。にわかに辺りが明るくなりました。今までポシャポシャやっていた雨が急に大粒になってザーザーと降ってきたのです。ハチスズメが水の中の青い魚のように滑らかに濡れて光りながら二人の頭の上をせわしく飛びめぐってザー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 フラバフレフレヒデリアメトパースサファイアダイヤモンドと歌いました。すると辺りの調子がなんだか急に変な具合になりました。雨があられに変わってパラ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 やってきたのです。そして二人は周りを森に囲まれたきれいな草の丘の頂上に立っていました。ところが二人は全く驚いてしまいました。あられと思ったのはみんなダイヤモンドやトパーズやサファイアだったのです。おお、その雨がどんなにきらびやかな眩しいものだったのでしょう。雨の向こうにはお日様が薄緑色の熊を取って真っ白に光っていましたが、そのこちらで宝石の雨はあらゆる小さな虹を上げました。金剛石が激しくぶつかり合って青い輪光を起こしました。その宝石の雨は草に落ちてカチンカチンとなりました。それはなるはずだったのです。インドの花は刻まれたアマゾンストーンと打ち砕かれたアマゾンストーンで組み上がり、その葉は滑らかなクリソコラでできていました。黄色な草は輝くキャッツアイ、一面の梅鉢草の花びらはかすかな虹を含む乳色のタンパク石、ト
小さな野バラの木でした。野バラの枝は茶色の琥珀や紫がかったアラゴナイトで磨き上げられ、その実は真っ赤なルビーでした。もしその丘を作る国土を尋ねるならば、それは六章か瑠璃であったに違いありません。二人は呆れてぼんやりと光の雨に打たれて立ちました。ハチスズメがたびたび宝石に打たれて落ちそうになりながら、やはりせわしくせわしく飛びめぐって、ザザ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 ザ、ふらばふれふれひでり雨、光の雲の絶えぬままと歌いましたので、雨の音はひとしお高くなり、そこからまたひとしきり輝き渡りました。それからハチスズメはだんだん緩やかに飛んで、ザザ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 ザ、やめばやめやめひでりやめ、空は磨いたトルコ玉と歌いますと、雨がぴたりと止みました。おしまいの2つばかりのダイヤモンドがその磨かれたトルコ玉の空からキラキラと光って落ちました。ねえ、この林道の花はお父さんのところの一等のコップよりも美しいんだね。トパーズがいっぱいに持ってあるよ。立派です。僕、このトパーズをハンケチいっぱい持っていこうか。けれどトパーズよりはダイヤモンドの方がいいかな。王子はハンケチを出して広げましたが、あまり一面キラキラしているので、もうなんだか拾うのが馬鹿げているような気がしました。その時風が来て、林道の花はザリーンと体を曲げて、アマゾンストーンの花の杯を下の方に向けました。トパーズはザラザラーンとこぼれて下のスズランの葉に落ち、それからキラキラ転がって草の底の方へ潜っていきました。林道の花はそれからキキーンとなって起き上がり、ほっとため息をして歌いました。トパーズの露はザランザリルリン、こぼれてきらめくサングサンガリン、光の丘に住みながら何がこんなに悲しかろう。真っ青な空ではハチスズメがザリルザリルザリルリンザリルザリルザリルリンと鳴いて、二人と林道の花との上を飛び巡っておりました。本当に林道の花は何が悲しいんだろうね。王子はトパースを包もうとして一遍広げたハンケチで顔の汗を拭きながら言いました。さあ、私にはわかりません。わからないね。こんなに綺麗なんだもの。ねえ、ごらん。こっちの梅鉢草などはまるで虹のようだよ。むくむく虹が湧いているようだよ。ああ、そうだ。ダイヤモンドの露が一粒入っているんだよ。本当にその梅鉢草はプリリプリリ震えていました。その花の中の一粒のダイヤモンドはまるで叫び
り出すくらいに橙や緑に美しく輝き、梅鉢草の花びらにチカチカ映って言いようもなく立派でした。その時ちょうど風が来ましたので、梅鉢草は体を少し曲げてパラリとダイヤモンドのつゆをこぼしました。つゆはチクチクとおしまいの青光を上げ、碧玉の葉の底へ沈んでいきました。梅鉢草はブリリンと起き上がって、もう一遍さっさっと光りました。金剛石の強い光の粉がまだ花びらに残ってでもいたのでしょうか。そして空の蜂スズメの巡りも叫びもにわかに激しくなりました。梅鉢草はまるで花びらもガも跳ね飛ばすばかり高く鋭く叫びました。きらめきの行き来、光の恵み、虹は揺らぎ、日は折れど悲し。青空は古い、光は砕け、風のきしり、日は折れど悲しい。野原の木が赤い実から清少の雫をポトポトこぼしながら静かに歌いました。虹は波立ち、きらめきはおる、光の丘のこの寂しさ、氷の底のめくらの魚、光の丘のこの寂しさ、黄昏雲のさすらいの鳥、光の丘のこの寂しさ。この時光の丘はさらさらさらと一面気配がして、草も花もみんな体をゆすったりかがめたり、キラキラ宝石のつゆを洗い、ギギンザンリンギギンと起き上がりました。そして声を揃えて空高く叫びました。十力の金剛石は今日も来ず、巡りの石は今日も降らず、十力の石の落ち去れば、光の丘も真っ黒の夜。二人は腕を組んで棒のように立っていましたが、王子はやっと気がついたように少し体をかがめて、ねえ、お前たちは何がそんなに悲しいのと野原の木に尋ねました。野原は赤い光の点々を王子の顔に反射させながら、今言った通りです。十力の金剛石がまだ来ないのです。王子は向こうのスズランの根元からチクチク刺してくる金色の光を眩しそうに手で遮りながら、十力の金剛石ってどんなものだと尋ねました。野原が喜んで体をゆすりました。十力の金剛石はただの金剛石のようにチカチカうるさく光はしません。碧玉のうすらんが百の月が集まった盤のように光りながら向こうから言いました。十力の金剛石はきらめく時もあります。かすかに濁ることもあります。ほのかに
薄光りする日もあります。ある時は洞穴のように真っ暗です。光静かなアマゾンストーンの林道ももうとても踊り出さずにいられないというように、ザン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 、体を動かして調子を取りながら言いました。その重力の金剛石は春の風より柔らかく、ある時は丸く、ある時は卵型です。霧より小さな粒にもなれば空と土とうつめもします。真昼の笑いの虹を上げて梅鉢草が言いました。それはたちまち百千の粒にも分かれ、また集まって一つにもなります。蜂すずめの巡りはあまり早くて、ただルルルルルルとなるぼんやりした青い光の輪にしか見えませんでした。野原があまり気が立ちすぎてカチカチしながら叫びました。重力の大宝珠はある時黒い球皮の湿りの中に埋もれます。それから木や草の体の中で月光色に古い青白いかすかな脈を打ちます。それから人の子供のリンゴの方を輝かします。そしてみんなが一緒に叫びました。重力の金剛石は今日も来ない。その重力の金剛石はまだ降らない。おう、雨土を見てる重力の恵み、我らに下れ。にわかに蜂すずめがキーンと背中の鋼鉄の骨もはじけたかと思うばかり鋭い叫びを上げました。びっくりしてそちらを見回すと、空が生き返ったように新しく輝き、蜂すずめはまっすぐに二人の帽子に降りてきました。蜂すずめの後を追って二粒の宝石がスッと光って二人の青い帽子に落ち、それから花の間に落ちました。来た来た、ああ、とうとう来た。重力の金剛石がとうとう下った。と花はまるで飛び立つばかりで輝いて叫びました。木も草も花も青空も一度に高く歌いました。滅びの炎湧き出て、土と人と包めども、怖やさがき国にして、光の人ら道見てり、光に見てる雨土は。急に声がどこか別の世界に行ったらしく聞こえなくなってしまいました。そしていつか重力の金剛石は丘いっぱいに下っておりました。そのすべての花も葉も茎も今は皆目覚めるばかり立派に変わっていました。青い空からかすかな楽の響き、光の波、芳しく清い香り、透き通った風の褒め言葉が丘一面に降り注ぎました。なぜならばスズランの葉は今は本当の柔らかな薄光りする緑色の草だったのです。梅鉢草は素直な本当の花びらを持っていたのです。そして重力の金剛石は野原の赤い実の中のいみじい細胞の一つ一つに満ち渡りました。その重力の金剛石こそは梅雨でした。ああ、
そして重力の金剛石は梅雨ばかりではありませんでした。青い空、輝く太陽、丘をかけてゆく風、花のその芳しい花びらやしべ、草のしなやかな体、すべてこれをのせになう丘や野原、王子たちのビロードの上着や涙に輝く瞳、すべて重力の金剛石でした。あの重力の大宝珠でした。あの重力の尊いシャリでした。あの重力とは誰でしょうか。私はやっとその名を聞いただけです。二人もまたその名をやっと聞いただけでした。けれどもこの青鷹のように若い二人がつつましく草の上にひざまずき、指を膝に組んでいたことはなぜでしょうか。さて、この光の底の静かな林の向こうから二人を訪ねる家来たちの声が聞こえてまいりました。王子様、王子様、こちらにおいででございますか。こちらにおいででございますか、王子様。二人は立ち上がりました。おーい、ここだよ。と王子は叫ぼうとしましたが、その声はかすれていました。二人は輝く黒い瞳を青空から林の方に向け、静かに丘を下っていきました。林の中から家来たちが出てきて、喜んで笑ってこっちへ走ってまいりました。王子も叫んで走ろうとしましたが、一本の猿取茨がにわかに少しの青い鍵を出して王子の足に引っ掛けました。王子はかがんで静かにそれを外しました。おしまい。ご視聴ありがとう。